力の本流よ。かの者の剣となれ。かの者たちを癒したまえ。その程度か。魔力の本流よ。かの者たちを癒したまえ。
いいわよ。これで終わりだ。忌々しい女神め。しかし私はいつか必ず蘇る。終わった。見事です。あなた。私はカオスはあなたたちは。人が。そうです。光にそれなら。期待していますよ、レディン。この世界の未来が、光畳みかける。邪魔はさせないわ。甘く見ると痛い目に遭いますよ。何としても突破する。これで終わりだ。こいつでとどめだ。
今楽にしてやるぜ。貴様はここで終わりだ。